いやーしかし暑いですね。ニュータケシ。おお。信号直前だったのでノールックニュータケシってことですね。そう。今は大丈夫。止まってる時は大丈夫。じゃあもう一回言っておきますか。ニュータケシ。おお。サラダボウル。そしてビーチサイドホテル。あそこには YO2 がありますね。 YO2 言うな、消えてるけど YO2 はい、皆様ご存知、大人の街の入り口がこちらです。ドドン。あこれ右だよね。はい。なんでサラダボールにフィーバーしてるってこと？本当すごい見ないってよ。サラダボールこんな人気なの？なんかあれがあレンタカーじゃん。コンペとかありますからね。うん、いやはい。これ跡地。まっすぐ。まっすぐ。詳しいからね。セオは。なんで？なんとなくそんな感じがする。なんで俺が詳しいんですか？なんかそんな感じ。普通になんかあれですよ、なんか行くとかじゃなくて地理的になんか詳しいとか。マイナスプロモーションされてますよこれ。地理的に詳しそう。まあよく通りましたけどね。次は次まっすぐで、ここら辺今あったのがいわゆるお風呂屋さんっていうやつですね。でこっちがホテル波の上女学院、ね、ここが一番いいホテルと言われてます。トロピカーナ。左ではい、波の上総合抜き肉。まっすぐ、はい、わかるでしょそれは。いやもうえ違う何だろう、こうぐるぐるすんのかなみたいな。何回ここ2回目通るんですけど、俺はそんなの知らないよって感じで。違う波の上宮。やば、戦略家青春キャラ。待って聞いて。何ですか？青春キャラじゃないけど、あの言っていいかな、さっきのところ通った時にさ、はい、タクシーのおっちゃんが、はい、あのどうみたいな。あ、したんすか？逆に運転手が、あ、止まってるタクシーがさ、ー声かけてきてどうみたいな。お店、あのだから乗るカーじゃないわけよ、タクシーを。左どうみたいなされたんすね。されたわけよ。そうどうでした？なんで行かなかったんすか？行かんよ、行かんよ。で、ああ大丈夫ですっつったら、めっちゃキレられたもん。あ、今今っすか？昔よ。昔、うん、今されたのかなって思った。今され今いたか、そんなタクシー。だからさっきの入るところにいたタクシーの人に何か合図されたのかなって思った。そういうことな。今じゃないんだ。これまっすぐ、いや左です。行けるでしょ。じゃあどうぞ左。ラブホテル、ポニーテラス、気まぐれポニーテールもあるんですけど、懐かしいな。ここ難民って言われててね。で向こう側になるともうちょっと老舗のホテル、言い方言えば老舗、悪く言えば極古、極際古。見て大きな大きな流柱が。ここも前来ましたね。到着ですか？はい。さあ、リムジ
ってるでしょ、これ。こっちだね。日陰があったらいいけど、ないね。これも考えるんですね。日陰が。はい、到着。到着。はい。じゃあ最後、海見せましょうかね、これ。そうだね。どうしようかな。ドライブ動画だからな。これ、あれでしょ、別にでしょ。何が？何でもないでしょ。どういうことですか？何でもない。ドライブ動画でしょ。ドライブ動画でここまで来て、海見たいって。じゃあそうだ、海見せてあげようよ。うん、そうですね、はい、はい、海見せて終わりたいと思います。あ、いいね。はいはいはい。じゃあさようなら。あ、見てない、ほら、やっぱもう車で分かった。何が？止まら、こっち見ないだろうな。はいはい、こっち左。はいはい。おまけね。本当はあの海の動画で終わりだけど、ほら、この辺のイニシエホテル街、この辺もなんだ。はい、多分旧だと思いますよ、ここが。これは、これ左パラダイス。詳しいね。どう、何な、落とし入れようとしてます。いや、なんかちょっとで、これはヒルツトップです。これじゃあ右で、はい、というわけでね、おまけの映像でした。チャンネル登録もねしといてくださいね。それではさようなら。